さあ、今回もゆっくり野球解説、始めていくよ。今回もプロ野球の歴史解説なんだよな。今回は番外編として前々から言っていた、大阪近鉄バファローズだよ。この球団って、楽天の球団が誕生する前まで存在してたんだよな。球団として消滅したのは2004年までで、歴史としては55年ほど続いていたんだよ。だから、この球団を紹介しないってのは違うんじゃないかって思ってね、番外編という形で解説することにしたんだよ。と言っても、やる内容は他の解説の仕方と変わらないんだけどね。それじゃあ早速解説始めていくよ。それは、1949年まで遡る。1949年、近畿日本鉄道をスポンサーとする近鉄パールスが結成。パールは近鉄沿線の伊勢志摩地方で真珠養殖が盛んなことから命名された。近鉄にとっては、南海鉄道合併当時の1944年から1947年以来の球団運営である。近鉄は大阪電気軌道時代より、ラグビー部を有していたが、ラグビーでは儲からないからという理由で、当時優勢を極めていた野球経営に触手を動かしたと言われている。11月26日に発足した太平洋野球連盟に加盟。2リーグ制構想を最初に打ち出した正力松太郎は、大阪地区で4チームが同一のリーグに入ることは好ましくないと考え、片方のリーグに近鉄と阪神、もう一つのリーグに、阪急と南海を入れる考えを持っていたと言われる。しかし、毎日新聞側で電鉄系球団が結束した後に、阪神が離脱するという経過により、この正力の考えは実現しなかった。加盟申請は早かったものの、チーム編成が遅れたため、他球団と未契約の東京六大学出身者を中心に編成したが、プロ野球経験者は、黒尾重明、森下重義、田川豊から数えるほどで、選手層が薄くなってしまっていた。1950年、開幕直前に藤田正造が高熱でダウン。藤田は球場には来たが、加藤春夫が実質指揮を取る中で、3月12日の毎日オリオンズ戦が、球団としての初めての公式戦となるが初回、4番の森下のタイムリーで先制するものの、失策で自滅し2対6で敗戦する。翌13日の南海ホークス戦で、沢藤光郎が念頭し、4対3でチーム初勝利を収める。チームは連敗を続け、この年は森下が30本塁打、沢藤が18勝を挙げる活躍を見せるが、最終的には首位の毎日から 37.5 ゲーム離された最下位に終わる。投打ともに駒不足を露呈したが、球団本社からの強化費用が予想以上に出ず、新人2選手が加入しただけで終わる。ただ、その2選手も翌年には退団している。1952年、この年、8月に13連敗を喫し、シーズン通して首位の南海に4勝14敗、2位の毎日には3勝15敗と大きく負け越し、最終的に30勝78敗、3割に満たない勝率で3年連続最下位に終わる。シーズン終了後、藤田正造が監督を辞任し、芥田武雄が就任。児玉明俊、鈴木武志ら後に中心となる新人補強に加え、独特の練習スタイルで結果を出す。1954年、この年、8月7日に新人の山下昇が高橋ユニオンズ戦で、球団史上初のノーヒットノーランを達成している。チームは74勝63敗5分けで、創立以来初となる最下位脱出の4位、勝率5割を超えての A クラスとなった。近鉄選手初のタイトルとして、田中文雄が最多勝、鈴木武志が盗塁王を獲得しており、チーム盗塁数223は当時の日本プロ野球歴代5位であった。1957年、この年、パリーグは高橋ユニオンズと、大英スターズが合併したことで8球団から7球団となり、日程が組みにくくなったことから、最下位の球団は消滅させようという動きがあり、関根純三は、大英オーナーの長田正一による近鉄潰しだと述べている。6月22日、芥田がシーズン途中で休養。加藤春夫が代行を務めるが、8月を終えても最下位で、消滅の危機となったが、最終的には6位に終わっている。その後、加藤はオフに監督に就任する。1958年、この年、開幕から不振が続き、6戦目で最下位になると、
そのまま浮上することなく、首位の西鉄に3勝22敗1分け、2位南海に4勝22敗1分けと大きく負け越し、この年の近鉄のシーズン29勝は、最多勝投手の稲尾和久の33勝を下回り、球団史上最低記録となる勝率2割3分8厘でシーズンを終える。シーズン終了後、加藤が監督を辞任、後任に現役時代猛牛と呼ばれた千葉茂を監督に招聘し、チーム名を近鉄バファローに改名。芸術家の岡本太郎による球団マークが制作される。1959年、この年、5月に最下位になると、そのまま浮上できずにシーズンを終える。チーム39勝は、最多勝の南海の杉浦正の38勝より、1勝多いだけであった。前年と合わせ8人の選手が、読売ジャイアンツから移籍するなど、チームの大幅な入れ替えを図る。なおシーズン途中の6月20日に千葉が途中休養、代行監督に林義和が就任するが、オフに千葉が監督に復帰する。1961年、この年、日本プロ野球シーズン最多記録となる、103敗を記録。首位南海とは 51.5、5位阪急とも 18.5 ゲーム差をつけられ、チームの勝ち星は1958年に続き、稲尾の42勝に届かぬ36勝に終わった。新人の徳久俊明が15勝を挙げ、球団初の新人王を獲得する。1958年から4年連続でチームは160失策以上を記録し、チーム38盗塁は2リーグ制以降、当時の最小記録となっている。シーズン終了後、千葉が監督を辞任し、後任に別当薫が就任する。この頃の選手たちは、西鉄の稲尾や南海の杉浦などが登板することがわかると、高熱や腹痛などの仮病を使って、試合を欠場したとされている。1962年、この年、チーム名を近鉄バファローズに改名。ジャック・ブルームフィールドが3割7分4厘の高打率で首位打者を、28勝を挙げた久保幸宏が最多勝を獲得するも、チーム全体ではわずか57勝で5年連続最下位。この年、土井正宏が18歳で4番に抜擢される。1964年、この年、4人の重賞投手が出るも、2年ぶりの最下位。1958年よりこの年まで7年連続で失策数はリーグワースト。シーズン終了後、別当が監督を辞任。後任には岩本義行が就任する。球団結成時から在籍している関根に対して、球団の中には監督をやれという人もいたが、関根にそのつもりはなく、近鉄を退団し巨人に移籍した。1967年、この年、チームは開幕ダッシュもあり5月半ばまで首位だったが、主力選手の相次ぐ故障もあり、4年連続の最下位に終わる。シーズン終了後、児玉明俊が監督を辞任し選手として阪神に移籍した。後任には三原治が就任した。1969年、この年、5月までに9連敗を記録するなど低迷。しかしその後、18勝1敗2分けと一気に追い上げ、球団初の首位争いを阪急と展開する。しかし、10月18日からの阪急4連戦に、初戦から3連敗で阪急の逆転優勝を許し、2位に終わる。球団創立以来、シーズンの対戦成績で勝ち越したことがなかった南海に対し、17勝9敗と初めて勝ち越し、また15シーズン連続で負け越していた西鉄にも15勝11敗で勝ち越した。この年のドラフト会議では、高校野球で甲子園のアイドルと呼ばれた太田浩二を獲得する。1970年、この年、5月14日に黒い霧事件に関連し、球団職員が外部の人間より八百長を強要され、監督や選手に敗退行為の依頼を行ったことが報道された。捜査の結果、八百長を依頼された4人については、金銭の授受はなく、試合で敗退行為を行った確証も得られなかったため、プロ野球機構からの処分は厳重戒告にとどまった。10月6日、南海戦で佐々木浩一郎が完全試合を達成。シーズン終了後、三原が監督を辞任し、後任を鶴岡和人に一本化するが招聘に失敗し、
コーチの岩本隆が監督に昇格した。1972年、この年、序盤に首位に立った南海相手に7連勝するなど、4月29日には同率首位にもなったが、総合では首位とは14ゲーム差の2位に終わる。この頃は鈴木啓治が5年連続で20勝を挙げ、また太田人気もあってテレビ中継も増えている。1974年、この年、監督に就任した西本は畑光一、栗橋茂、佐々木京介、平野光弘、梨田正孝から若手選手を鍛えて、チーム力の強化を図ったが1年目は5位に終わり、オフにチームの主砲であった土井正宏を、太平洋クラブライオンズにトレードで放出する。1977年、この年の4月26日、ロッテ戦で鈴木が球団初の通算200勝を達成。近鉄入団の生え抜き選手としては、唯一の名球会入り選手となった。南海と日本ハムに勝ち越し、ロッテ、ライオンズ20勝以上挙げているが、首位の阪急に6勝18敗に分けと、大きく負け越し前期は3位としたものの、後期は最下位でシーズン通しては4位に終わる。チーム盗塁数120はリーグトップだったが、チーム打率は5位、チーム本塁打92本はリーグ最下位に終わっている。1979年、この年、前期は5月までに2位阪急に5ゲーム差をつけ独走していたが、6月9日のロッテ戦で、チャーリー・マニエルが顎に死球を受け戦線離脱、阪急の追い上げもあり、一時は阪急にマジックが点灯するが、最終戦の南海戦に引き分け前期優勝を決めた。後期は2位となり、後期優勝の阪急とのプレーオフとなるが、この年防御率1位の山口哲治の3連投の活躍で3連勝し、球団創設30年目にして、初のリーグ優勝を遂げる。74勝45敗11分け、勝率6割2分2厘は球団記録。広島東洋カープとの日本シリーズでは、第7戦の9回裏1点ビハインドの場面で、ノーアウト満塁の一打逆転サヨナラの好機をつかむが、江夏豊の前に阻まれ、3勝4敗で敗退する。1980年、この年、反発力を高めた飛ぶボールの効果もあり、この年本塁打、打点の2冠のマニエルをはじめ、チームから2桁本塁打10人を出す。また日本プロ野球新記録のシーズンチーム本塁打239本を記録し、前年の5月19日から9月29日まで、日本プロ野球記録を更新する215試合連続で得点を記録する。チームは前期2位、後期は残り3節の時点で、5位と追い込まれるがそこから巻き返し、西武2連戦に勝利し逆転で後期優勝。ロッテとのプレーオフも3勝0敗で制し、2年連続でリーグ優勝を果たす。しかし日本シリーズでは、またしても広島に3勝4敗で敗退。オフにマニエルが契約更改で球団と決裂し退団する。1981年、この年、マニエルの抜けた穴はあまりにも大きく、前年4人いた3割打者が1人も出ず、本塁打もビクター・ハリスの22本がチーム最高であるなど打線が低下。また鈴木も5勝しかできず負け越すなど、投手陣が振るわず前期6位、後期4位の最下位に終わる。シーズン終了後、西本が監督を辞任、後任に関口清春が就任する。1984年、この年、5月5日には鈴木が通算300勝を達成するが、新外国人選手のドンマネーが、待遇面をめぐって4月末に退団するなどもあり、4位となるが、3位の西武とは9勝17敗と大きく負け越している。1986年、この年、後半戦は西武との熾烈な優勝争いとなり、互いにマジックが点灯と消滅を繰り返す展開となる。10月5日のロッテ戦で9回裏に2点差を追いつき、引き分けで同率首位に並ぶと、翌日はロッテに勝って単独首位に立つ。しかし、10月20日から阪急に3連敗。ロッテにホームで連勝し、逆転優勝を果たした西武と 2.5 ゲーム差の2位に終わる。この年は、記録の残る1952年以降としては初めて、観客動員が100万人を突破している。1989年、この年、開幕前は西武と近鉄が優勝争いになると見られたが、ペナントに入ると、開幕戦で近鉄に大勝したオリックスが、開幕から8連勝と抜け出し、
近鉄や西武は勝率5割前後と出遅れる。近鉄はエースの阿波野秀幸が開幕から6連勝や、いて前打線の復調もあり、7月から8月にかけて2度の4連勝などで、8月に一時首位に立つが、9月に入ると連敗を重ねて9月25日の時点で3位に後退していた。近鉄に後がない状況で迎えた10月12日、西武戦ダブルヘッダーにおいて、ラルフ・ブライアントがこの日、4打数連続本塁打が出て西武に連勝。近鉄がマジック2を点灯させる、10月14日、ホークス戦に勝利し、129試合目で9年ぶり3度目の優勝達成となった。初めての本拠地球場での日本シリーズ開催となったが、初戦から巨人に3連勝するものの、加藤哲郎の、巨人はロッテより弱い発言問題もあり、その後4連敗を喫し、巨人に敗れる。ドラフトにおいて、8球団競合による抽選の上、新日鉄堺の野茂英雄の交渉権を獲得し入団している。1990年、この年、野茂が最多勝、防御率など主な先発投手タイトルを獲得する活躍で、新人王、MVP となり、沢村賞も獲得する。また同じく新人の石井宏も、6月以降にレギュラーに定着し規定打席不足ながら、打率3割、22本塁打と活躍。しかしチームは、開幕2戦目から9連敗を喫し大きく出遅れ、阿波野の不振や小野の故障など、野茂以外の投手陣が軒並み成績を落としたこともあり、西武との大差を縮められず3位に終わる。1993年、この年、監督の鈴木啓治と野茂や吉井治人といった主力選手との確執が続いた。野茂は4年連続で最多勝を挙げるが、野茂以外20勝以上投手が出なかったものの、抑えの赤堀元行と、石井、ブライアントなどの、いて前打線が好調で、開幕から好スタートの直後に連敗が続き最下位に転落するも、最終的には首位の西武と7ゲーム差の4位に終わる。1995年、この年、開幕直前、吉井が西村雄二との1対1の交換トレードによりヤクルトに移籍。開幕から2年目のリー・スティーブンスが13試合で10本塁打と打ちまくるが、ブライアント、石井の故障離脱があり投手陣も高村が怪我で離脱、ストッパー赤堀が絶不調もあってチームは低迷。鈴木も途中休養する状況で、8年ぶりの再開になる。シーズン終了後、佐々木が監督に就任する。ドラフトでは高校生としては史上最多7球団が1位指名した、PL 学園の福留孝介の交渉権を獲得するが、福留は入団拒否。大英を自由契約となった山本和則が15年ぶりに復帰する。1997年、この年、開幕カードのオリックス2連戦が共に雨で中止となったため、4月20日の大阪ドームでの千葉ロッテ戦が開幕試合となり、大阪ドームでの初試合を4対2で勝利している。借金が最大14になるなど、夏場までロッテと5位を争う状況だったが、8月24日のロッテ戦でパリーグ史上初の10点差逆転勝利を機にチームは浮上。最終的には3位でシーズンを終える。この年の観客動員は186万6千人に達し、球団の年間最多観客動員記録となった。そしてこの年限りで大石大二郎が引退する。1999年、この年、4月に地元企業との提携と地元密着を目指して、チーム名を大阪近鉄バファローズに改称。4月は首位で折り返すが、前年以上に先発投手陣が安定せず、途中プロ野球新記録となる、5試合連続2桁失点の、ワースト記録を樹立するなど低迷して4年ぶりに最下位に終わる。シーズン終了後に佐々木が監督を辞任。後任は近鉄最後の監督となる梨田が就任する。2001年、この年、開幕戦の3月24日の日本ハム戦は、一時は1対6で5点差をつけられるものの、両軍合わせて8本塁打の打ち合いとなり、最後は10対9で逆転勝利する。その後も4月に2試合連続サヨナラ勝ちを収めるなど、逆転勝利が多く、7月17日のロッテ戦も9回の5点差から、8得点を挙げ逆転勝ち。前半戦終了時には、5位のロッテとは5ゲーム、最下位の日本ハム以外が勝率5割以上という状況ながら、10年ぶりに首位で折り返す。
この年からロサンゼルスドジャースと業務提携を結び、シーズン途中にドジャース元監督のトミー・ラソーダの紹介で、ショーン・バーグマンとジェレミー・パウエルの2投手、ショーン・ギルバート内野手を獲得する。終盤9月3日から5連敗し、9月5日の段階でも大 A と同率首位、1厘差で西武が追い、5位まで 6.5 ゲーム差という混戦となるが、9月9日からの11試合を10勝1敗とした。9月24日の西武戦では、タフィーローズが当時の本塁打シーズン日本プロ野球タイ記録となる、55号本塁打を達成し、試合も勝利し、優勝マジックを1とした。9月26日、オリックス戦で2対5とリードされた9回裏、ノーアウト満塁から代打北川博俊が、日本プロ野球初となる、代打逆転サヨナラ満塁優勝決定本塁打で、12年ぶり4度目のパリーグ優勝を決めている。日本シリーズでは、ヤクルトスワローズに自慢のいて前打線を封じ込まれ、1勝4敗で敗退。この年の優勝が近鉄としての最後のリーグ優勝となった。シーズン78勝は球団記録。オフに、球団初の FA 移籍で加藤慎一を獲得する。2003年、この年、開幕から5連勝するものの、大塚の移籍に伴う抑え投手の不在と、4番中村の負傷もあり3位に終わる。シーズン終了後、長年主砲として活躍し、この年も本塁打王を獲得しているローズを年俸高騰から自由契約とする。2004年、この年が近鉄球団としての最後の年となった。6月13日、オリックスブルーウェーブと球団合併する方向で、準備を進めていることを発表する。6月30日に、ライブドアが球団を買収する動きを見せたものの、近鉄は買収には応じず、8月10日、合併に関する基本合意書への調印が行われ、9月20日、オーナー会議でこの合併が正式に認められた。9月18日、19日、この問題に反発するプロ野球選手会による、日本プロ野球初となるストライキが行われ、近鉄、オリックス以外も含めて12球団全ての試合が中止となっている。ローズに代わる主砲と期待された、ラリー・バーンズが開幕3戦目で離脱、同じくストッパーとして期待された、ヘクター・カラスコも、4月に4連敗で登録を抹消。4月7日に4位となって以降、このシーズンは A クラスになることはなく、4月は最下位で終える。岩隈久が開幕から球団記録となる12連勝もあり、一時は4位となるが、6月13日の球団合併発表の翌試合から、4連敗するなど5位となり、7月は4位で終わるものの、アテネオリンピックで岩隈、中村が抜けた8月7日から7連敗で、以降は5位となる。監督の梨田は、合併発表時の時点では、借金4出て5体はあった、としているが、7月7日のオーナー会議の時点で選手は、抜け殻になり、最後は立ち上がれなかったとも述べている。9月24日、大阪ドームでの最終戦となる西武戦が行われ、この年ここまで出場のなかった吉岡が代打で出場。この試合が引退登板となった赤堀や加藤などが登板。試合は延長11回裏、ワンアウト2塁で星野治の、サヨナラ安打で3対2で勝利。これが球団公式戦最後の勝利となった。9月27日のオリックス戦が、共に合併する球団同士の公式戦最終戦となったが、2対7で敗れている。チームは61勝70敗で、4年ぶりの B クラスとなる5位で終え、消滅後の2007年から始まったクライマックスシリーズを含む、13球団で唯一、同年以降の現行のプレイオフシーズンに参戦せずに消滅した。岩隈は15勝を挙げ最多勝を獲得するなど、計算できた投手陣に比べ、打撃陣はローズが抜けたことや吉岡などの故障もあり、前年より本塁打、得点が激減となっている。11月20日、オリックスと、新規球団の東北楽天ゴールデンイーグルスの間で、選手分配ドラフトが行われ、近鉄の選手はオリックスと楽天に振り分けられることになった。大村直之が FA でソフトバンクに移籍。中村がメジャーリーグのロサンゼルスドジャースにポスティングシステムで移籍している。以上の合併への動きは、選手会との労使交渉や球界再編問題にまで発展し、球団合併反対運動では、
選手も署名活動に参加するなど、ファンを含む球界内外からの強い反発が起こるなど大きな波紋を呼んだ。そして、11月30日をもって、プロ野球チームとしての大阪近鉄バファローズは、55年の歴史に幕を下ろした。さあ、今回はここまでだよ。なんか前回の楽天とは違って、短めになってんだが。そりゃまあ、ウプ主の技量次第だから、多くなったり少なくなったりするよ。だけど、やっとここまで来たよ。このシリーズを始めてからかなり編集する時間も増えたし、チャンネル登録者も増えたよな。まあでも、ジャンルを絞っているのもあるから劇的に増えてはいないんだけどね。それでも、登録者100人も超えて、俄然意欲も湧いてきてるよ。今後の方針とかはあるのか？それに関しては、次回の動画で知らせる予定だよ。多分、すぐに上がるとは思うけど、上がっていなかったらウプ主は寝てるか忘れてるかしてるかもね。何ここで保険かけてんだ。それじゃあまあ、今回はここで終わりにしておくよ。次回については、この次の動画をご覧になってもらえれば幸いです。それでは、ご視聴、ありがとうございました。